半月講師。半月部隊の先頭を行進しますのは、半月部隊指揮官第10戦車大隊長佐々木俊二等陸佐。第三偵察戦場大隊本部管理中隊です。指揮官は中隊長田中大吾一等陸尉。偵察中隊です。荒牧栄一等陸尉。続いて行進してまいりましたのは第三偵察戦闘大隊戦闘中隊です。指揮官は中隊長田中正和さん。
続いて更新してまいりましたのは中部方面同管地帯です。時間は副隊長到着キャタピラハエ更新してまいりましたのは中部方面二元生活地帯です。指揮官は情報幹部港智弘一等陸尉。続いて更新してまいりましたのは第後方支援連隊第2整備大隊戦車直接支援隊です。指揮官は隊長穴澤茂三等陸佐。第10戦車大隊本部管理中隊です。指揮官は中隊長植松健一等陸尉。
いて更新してまいりましたのは第一戦車大会第一中隊です。盾も持ってる。次回は中隊長戸川健闘上陸